いやべーじゃじゃーんすよだ、今日ヘッドバーイバラバラまあ、ピースに来ているんですけどね、まあ、恒例の恭平さんがまた髪をいじりたいとそこで、今ですね YouTube 界を脅かしている人物恭平さんは何だと思いますかカジサックあー、惜しいね正解は、本田翼さんですもう100万人超えたんだっけ超えた恭平がね、本田翼さんがね、実は好きだ中学からの大ファンです見つけよ、お前大ファン持った持ったはいはいオッケー、グッドはい、ということで、今日はですね、はい、今から竹内さんに本田翼に愛される髪型にしてくださいと注文しますもらっていいもらっていいですもしかしたらね、本田翼にモテるかもしれないそれが美容師さんってもんですからそれをね、まず竹内さんに言ってどんな反応するのかとそしてどんな髪型になるのかというところでございますそれではやっていきましょうレッツカバッサ恭平さん、今日は何にするんですか今日はね、本田翼に愛される髪本田翼さん、わかりますよわかるわかるわかるまあ、竹内さんの力をもっとすればそれはできるんじゃないかちょいのチョイスだねちょいのチョイだよ付き合う気で行く行きます2億豪華者ぐらい行けないと思ってちょっと今日お願いしますお願いします、今日はお願いしますどんな仕上がりになるか楽しみだよね、やっぱねなんか顔がカリスマだな、お前なんか顔がカリスマだな、お前これからって本田翼に愛されるわけだからどういうアプローチでこの髪にすれば勝手に来るかなって勝手に向こうからどうせ来るだろうと思って恭平さんっつって恭平の顔かっこいいかもなでしょでしょでしょ結構ブサイクってやることにね納得いたいね実は俺ここ3年間ずっと変なのなんか来たね見ててよこれからすごいからさすごい俺は今日ね紫にしちゃおうかなおぉ、パポパポみんなでさ、また香港に行くからさだからちょっと香港にパポで行こうパポで行くパポね、香港パポね迷いかなくて行くでしょパスポートまたなくしてるほぼあの店ねニューヨークマジで楽しかったよ羨ましいよな代金はパスポート持ってないデーカー引っかかるあ、余裕で引っかかる薬物とかめちゃくちゃ持ってそうこちらがね、薬物です薬物はやめろはいはいはい薬物はやめろはいはいはいお前も薬物やってんじゃんアヘンでしょ俺はすみません君ちゃん任せるわ薬物やめろって言わなきゃダメ薬物あ、どうぞまたなんか誰から見しに来たのやる何やる何いややめろそれマジやめろマジあれかめ止めて止めてマジそれやばいやばいやばいはい、ということで完成したということで完成しました今回はどういうコンセプトでやってみるんですかこれはですねまあロゴって感じですかねまああれですよねデッドバイデイライトが本田さん好きということで、うん ね、それをモチーフにしてくれて、うんまあ、正義の力もあってねそうですねまあロゴやっちゃったんでだいぶもうそれで決まったねそれでは見ていきましょうもらっていいもらっていいです本田翼に愛されるの見ててよ、これからすごいからさおお、デッドバイデイライトが入ってます、ここにこれしてくれてゾンビっぽいねキラー、キラー感あ生きてんな俺、かっけっしょずっともう、ね、もう髪切ってもらってる時後ろで恭平が自分に酔ってる鏡が楽しいずっと見てたもんなということで恭平さん、はい、翼さんにねここで愛の告白タイムを設けますのでこれチャンスやん真剣にね告白をお願いします翼のね男性のタイプサイトで調べました、まあ、正直でも9割5分当てはまんなかった当てはまってねえんだだけど一つだけね当てはまることがあったゲームもう趣味のゲーム誰にも邪魔させねえああなるほどだからこの俺をゲームと思ってクリアしてみるさクリアしてみね俺をゲームと思ってクリアとか言い出した最後なんだけど翼付き合ってくださいお願いします見えてねえじゃねえか付き合ったお願いしますその笑顔大好き地面についてるよ今日はこれで翼俺のもんですか待ってくれ翼ということですねファックですね調子